Run, Luke! Go now! What's he talking about? I started to run like someone suddenly kicked me in the rear. But behind me, my father was... Listen! Everyone needs to get away from here now! Move quickly! Run! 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 That's right! Just run! Go! Until that incident, I thought... My father was just a simple, quiet, and reserved man. But that's not true. I was totally wrong. So now, I've decided to fight my own battle. Someday, I want to become a man like him. ストリートファイター5ホールアップデートへようこそ。ストリートファイター5のディレクターの中山です。ストリートファイター5プロデューサーの松本です。冒頭でルークのストーリーの一部をご覧いただきました。今回はルークのショーケースとなります。はい、中山さん、ルークとお父さんの話がめちゃめちゃシリアスだったんですけど、まあ、今後のルークがどんな人物かって知る上では展開気になりますね。これはそうですね、ルークの幼少期のストーリーを少し見ていただきましたね。あの事件はルークの人生にどう影響を与えたか、ストリートファイター5のキャラクターとどう関わっていくのかは、ぜひルークのストーリーをプレイしてみて体験していただきたいと思います。はい、ぜひ楽しみにしておいてください。さて、今回の番組ではリリース間近なルークにフォーカスしたお話ができればと思っています。ではルークの性能を見ていただきましょう。まずはルークの通常技、ユニーク技ですね。ルークは前進しながら攻撃する技が多く、積極的に前に出るオフェンシブなバトルスタイルが特徴で、中間距離から一気に自分のペースに持ち込むことができます。立ち状態から放つパンチボタンの攻撃は弱、中、強、いずれも前進しながら攻撃するアクションになります。どの技もリーチが長いので、動こうとする相手の出鼻をくじくように使うと効果的です。弱パンチからはトリプルインパクト、中パンチからはスナップバックコンボといったターゲットコンボにつないでダメージを伸ばしたり、必殺技キャンセル可能な強パンチから必殺技に連携させる使い方が強力です。パンチ技以外にも足元を狙った攻撃に打ち勝ちやすい立ち中キックや下段攻撃かつ必殺技キャンセル可能なしゃがみ中キックなど、振り技も優秀な技が揃っています。中間距離では相手の攻撃に対してクラッシュカウンターを狙うのもいいでしょう。ルークのクラッシュカウンター対応技は大きく踏み込んでのフックであるヘビーインパクトと、上段回し蹴りのアウトローキックといった2つの特殊技があります。ヘビーインパクトはルークの通常技、特殊技の中でもリーチが長い上、通常ヒットでも立ち弱キックやトリプルインパクトがコンボになる高性能な技です。クラッシュカウンター時は立ち強パンチが連続ヒットするので、牽制からとても大きなダメージを見込めます。アウトローキックはしゃがみ状態の相手には当たらない上段攻撃となりますが、攻撃発生やリーチに優れ、クラッシュカウンター時は相手が膝崩れを誘発するので、相手の立ち技やジャンプの出かがりを止める技として使っていきましょう。また空中ヒット時はダウンを奪うことができるので、ジャンプ攻撃に対する耐久技として使うと相手に攻め込むチャンスとなります。次に必殺技の紹介です。高速の飛び道具を放つサンドブラスト、
体育技として使いやすいライジングアッパーといったスタンダードな技の他に、ノーチェイサー、インパラーといった2種類の技に派生するアベンジャーという特殊な移動技も持っています。ノーチェイサーはコンボに組み込みやすい特進技となり、インパラーは中段攻撃で奇襲技として攻めに組み込むと効果的です。ですがルークの代名詞的な必殺技といえばフラッシュナックルになるでしょう。フラッシュナックルは前進しながら相手に強力なパンチを放つ必殺技となります。強度によってパンチの種類が異なり、弱・中盤はコンボに、強盤は牽制に使いやすくなっています。特に強盤はダメージが高く、ヒット時はダウンを奪えることに加え、ガードされても反撃を受けづらい中間距離の主力となる必殺技です。隙あらばこの技で攻め込んでいきましょう。さらにフラッシュナックルはコマンド入力後にパンチボタンをホールドすると、攻撃直前のモーションで力を貯めるという特徴があります。一定時間ホールドすると性能がアップし、弱中盤はヒット時に追撃を狙えるようになり、強盤はガードされてもルークが先に動けるようになります。のけぞり時間の長いしゃがみ強パンチ等の通常技から弱中盤のフラッシュナックルを入力し、ホールド版が成立した直後にボタンをリリースすることでコンボに組み込むことも可能です。ホールド版のフラッシュナックルを絡めたコンボの爽快感、ダメージの高さは他のキャラクターにない特徴となります。自在にホールド版を扱うには少し慣れが必要かもしれませんが、コンボや牽制に活躍するルークの主力技となっているので、ぜひ使いこなせるように練習してみてください。続いてルークの V システムの紹介になります。まずは V スキルの性能を見ていきましょう。 V スキル1ハードショットはフラッシュナックルを強化する V スキルになります。強化されたフラッシュナックルはホールドなしでホールド版と同等のフラッシュナックルが発動するようになります。またハードショット後にフラッシュナックルのボタンホールドを行うと、通常時のホールド版よりさらに高性能なフラッシュナックルが発動します。弱・中盤はヒット時に追撃可能な技が増え、普段よりさらにダメージの高いコンボが狙えるようになります。強盤はガードされた際の有利時間が増加し、ヒット時は追撃可能になるというとても強力な技になります。ハードショットは効果発動までに少し時間がかかるため、ダウンを奪った後や遠距離で様子見をする相手に対して発動し、その後の展開を有利に運びましょう。 V スキル2はサプレッサーという技です。一度後ろに下がった後、勢いをつけたボディーブローを繰り出します。この技の特徴として、交代分に投げ技に対するカウンター判定があります。うまく相手の投げを避けた場合、特殊な演出とともにダメージ、V ゲージ、増加量がアップします。サプレッサーは必殺技キャンセル可能となっているので、投げ技へのカウンター発生時は状況を確認して EX フラッシュナックルなどにつなげ、ダメージの高いコンボを狙っていきましょう。
投げ技に対するカウンター判定はすぐに発生するわけではないので、防御時に切り返しとして使うには不向きですが、近距離での攻めの選択肢として強力な技です。次に V トリガーの紹介となります。 V トリガーは1、2どちらも V ゲージが V タイマーに変化するのですが、ルークの V タイマーは時間経過と相手にダメージを与えることで増加し、専用技使用時と非ダメージで減少するといったこれまでにない特殊な性能になっています。 V トリガー発動後の展開が今までと大きく異なるので、ルークを中心とした新しいゲームメイクをする必要があります。既存キャラクターと戦った時にどのような展開になるかイメージしてみると面白いでしょう。それでは個々の V トリガーを紹介していきましょう。 V タイマーはオリジナリティあふれる性能ですが、 V トリガー自体はどちらもシンプルなものになっています。 V トリガー1レンジアームズは飛び道具必殺技のロックブレイカーとサーモバリックが使用可能になる V トリガーです。レンジアームズ発動後は強パンチと強キック同時押しで飛び道具を3発立て続けに放つロックブレイカーが発動します。ロックブレイカーは通常技やターゲットコンボ、サンドブラストからキャンセル発動することもできる使いやすい技です。もう一つの専用技であるサーモバリックは EX サンドブラストからのみ発動できる専用技となります。発動できる箇所が限られている分、派手な演出とともに大ダメージを与えることができます。V トリガー2ヴァンガードはフラッシュナックルから別強度のフラッシュナックルへキャンセル発動が可能となる V トリガーです。通常版、ホールド版どちらもキャンセル可能になるほか、 V スキル1のハードショットによる強化版も組み込むことができ、一度のコンボで与えるダメージが大きく増加します。高い攻撃力を盾に接近戦を仕掛け、相手にプレッシャーをかけていきましょう。ルークに V トリガーを発動された場合、既存のキャラクターのように距離を取って安全に V トリガーが終了するのを待つといった戦法を取れません。相手はどうしても接近せざるを得なくなるので、ルークの土俵となるインファイトに持ち込みやすくなります。そしてルークはうまく V タイマーを管理できれば、一度のチャンスで大きなダメージを奪えるトリガー発動中の時間を長時間維持することができます。シーズン5最後の一人、ルークの紹介をさせていただきました。前進する通常技や必殺技でガンガンを行使し、接近してダッシュを仕掛けるアグレッシブなキャラクターになっています。フラッシュナックルや時間経過で回復する V タイマーといった、他のキャラクターにない唯一無二の個性をどう生かすか。新しいバトルをぜひ体験してみてください。バトル性能も特徴があるルークはストリートファイター世界の新たなチャレンジャーとなります。それでは最後にルークの実戦パフォーマンスを見てみましょう。さーて、一丁やってやりますかね。So then, you really wanna go through the trouble? Fine! Round 1 Fight! さっさと、うらっ、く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 らっ、
中山ディレクター、ルークのバトルの性能の紹介ありがとうございました。続きましてこちらの情報をご覧ください。What a set between these two. Is it going to be IDOM moving into the Capcom Cup or will it be Punk? It could be a fairy tale story this weekend. It's going to be the very final game. Is that going to do it? Does he find it? He does. Oh, Kusanagi qualifies for Capcom Cup. I got it. Oh, my goodness. Logan, we go and fuck it. Capcom Cup. Unbelievable. Super. And there it is. NL. That's more than enough. And Nephew is your qualifier. That's going to be it. Angry Bird solidifies his spot in Capcom Cup. Do you believe in fate? Turn out that it goes just like this, and Mago is your first qualifier. Exclaiming again who he is, I am Mago. I will fight you. Yo, that optimization! And he's done it again. Can we really expect anything less? Find me better, Street Fighter. I dare you. It's right here. You don't even have to go anywhere. I bought it to you. Dream matchup for Street Fighter V fans. Well then, let me test your skill. Thank you.
続きまして、ルークのリリース日のご案内となります。ルークは11月29日にリリースされます。同じ日にルークのアレンジコスチュームもリリースされます。これらやすでに配信済みのシーズン5のキャラクターや追加コンテンツも含まれているプレミアムパス、そしてキャラクターパスが好評配信中ですので、ぜひチェックしてください。ルークは次のストリートファイタープロジェクトにもフィーチャーされているものすごく重要なキャラクターですので、リリースされたら、ぜひぜひプレイしてほしいです。最後にこちらの情報をご覧ください。本日、お届けしたい情報は以上となります。皆さんにですね、ルーク、気に入っていただけたら嬉しいです。ストリートファイター5のデジタル番組をスタートしてもう1年、経ちましたが、中山さん、いろいろ発表ありましたね。そうですね、毎回ユーザーさん の発表内容に対するリアクションを見せていただいて、開発メンバー一度本当にモチベーションアップにつながりました。皆様の温かいサポート本当にありがとうございます。こういった形で、ユーザーの皆さんとコミュニケーションを取れるってことが我々にとってものすごく、嬉しかったです。今回でストリートファイター5のデジタル番組、最終回となって、キャラクターのリリースもこれが最後となりますが、このタイトルの運営はもちろん引き続きサポートしていきます。ストリートファイター5は我々にとって山あり谷ありのプロジェクトでしたが、ファンの皆様のおかげで成し遂げることができました。我々開発メンバーはこの経験を糧にして次のプロジェクトに進んでいきます。番組は終了してしまいますけども、これはさようならという意味じゃなくて、また今度という意味になりますので、来年皆様に情報を届けできることを楽しみにしています。皆さん、ご視聴ありがとうございました。これからもよろしくお願いします。またお会いしましょう。さようなら。さようなら。ストリートファイター5サマープレートへようこそ。今回最初に発表させていただくキャラクターは最強竜の使い手ダンになります。あー、ダン、 I'm okay, I'm happy for Dan, baby. Oh my god, he looks incredible. Oh, he's got, oh dude. Oh my god, Dan looks so annoying. Oh, I love it. Oh, nah, Dan is sick, bro. Rose. Oh my god, what? Bruh. What in the world is happening? She's so different and interesting. Her V system involves a lot of quirky moves. I like that. 千人オロになります。Alright, Oro's gonna be pretty crazy in Street Fighter V. Ugh, he looks annoying, which is good. Oh my god. Bro, this looks so hard to learn. 私立ジャスティス学園から、風間明が参戦することになりました。Rival schools, yes! They went above and beyond! But there's the benefit, like a two-use Nadeshiko V-Trigger. You're into it, yeah.What the hell? What did I just see happen? Was that the new mechanic? I love the way it visually looks. Oh my god. Oh my god. This is gonna change everything. What a nice presentation. Absolutely. That was an update and a half. I was blown away. I give that a 10 out of 10. That was pretty good. That was nice. I give Capcom that. Capcom reveals is godlike.